できました。いや、かっこいいな。いや、いいっすね。いや、すげえかっこいい。十分な広さですね。ちゃんと足を伸ばして眠れますね、これなら。金麦ラガーいただきます。うまい。よいしょ。いや、オガライトめちゃめちゃあったかいですね。今日はですね、七軒の生純米生酒と、これはなんだ、銀の城純米吟醸と、あとはウイスキーサントリーレッド、これを持ってきました。ちょっと生酒、これは冷やでですね、これをちょっと一口飲んでみたいと思います。ちなみにヒノキのコップをいつものやつ今日持ってくるのすっかり忘れちゃいましたので、このチタンの、カップで飲みたいと思います。いただきます。うまい。やっぱ生酒うまいな。パチパチ。ちょっと灰が入ってますね。いや、これは結構いけますね。うまい。これは、山梨県北杜市白州町かな、白州町、山梨のお酒ですね。で、もう一本持ってきたのが、これも山梨県韮崎市小坂町かな。これがやたら安かった。純米吟醸で600円ぐらいだったかな。ありえないぐらい安かったんで、ちょっと買ってみました。これを次は味見してみたいと思います。
と言いつつこのカップだとでかいのでおチョコいっぱい、おチョコちっちゃいの何でしたっけ、おチョコか、おチョコ1杯分ぐらいは入ってますね。じゃあいただきます。あっさり系ですね。2杯目でやっと味が分かってきましたね。ちょっとさっきの七軒の方が味が濃かったので、こっちはなんだろう、すごい特徴のない日本酒ですね。じゃあちょっと面白い味だな。悪くないです。ちょっとつまみを。うわすっげえなこりゃ。めちゃめちゃいい感じに焼けてますね。いただきます。うまっ。これもかなりいい感じに焼けてますね。今日ただ日本酒を2本も持ってきたわけではなくてですね、魚を今日はいろいろ持ってきましたので、魚を焼きながら日本酒をちびちびやりたいと思います。よいしょ。これは確か銀だらの西京漬けかなだったと思います。銀むつかな。めっちゃうまそう。いただきます。うまっ。うまっ。いやこれはうまいな。めちゃめちゃうまい。最高だ。魚と日本酒最高の組み合わせですね。いい感じでこれも焼けてますね。皮を剥がしてこの身がポロポロして取れるのが
止まらない。いや、あまりのうまさにすっかり日本酒飲むの忘れてました。いや、日本酒で口の中の味がリセットされる感じですね。じゃあまた次の魚焼きましょうか。これよいしょ、サバかな。サバのみりん干しと、よいしょ、これ金目かな。よいしょ。うわ、めっちゃうまそうだなこれも。まずはサバのみりん干しから食べてみますか。よいしょ。じゃあいただきます。おお、うまそう。うわ、いただきます。脂が乗ってますね。うまっ。いや、脂が乗ったサバは最高ですね。うまいな。日本酒忘れてました。いただきます。うまい。いや、最高だなこの組み合わせ。やっぱりこの和食と日本酒は合いますね。皮がカリカリのとこもサバはうまいですね。やっぱり魚はいいですね。いや、この七軒の生酒うまいな。最後ちょっとこれが
味がわかるんですよね。よいしょ。これはどうなんですかね。なんか煮付けとかに合いそうな気がするんですが、とりあえず焼いてみましたが、醤油とか塩かけた方がいいのかな。ちょっと食べてみます。ちょっと塩味はなんかすごい弾力ですね。鶏肉みたいな。なるほど。これは、手で持ってガブリといった方がいいやつですね。うまっ。ちょっと淡白な味ですけど、これはこれでうまいですね。いや、グロテスクな魚なんですが、やっぱうまいですね。上品な味です。この頭の周りの骨のとこについてる身がまたうまいんですよね。新潟のそば食べたいと思います。海藻つなぎということで、へぎそばみたいなもんじゃないかと思うんですけどね。これを茹でて食べたいと思います。5時半ですけども、かなり暗くなってきましたね。そばが茹で上がりましたので食べたいと思います。わさび、まずいただきます。じゃあわさびを溶かしていただきます。よいしょ。いただきます。そばにも日本酒合いますよね。よしと、じゃあそば湯をいただきます。いただきます。海藻の味がちょっとしますね。そば湯落ち着きますね。
そろそろ8時も近いので晩ご飯作りたいと思います。ちょっと手抜きですが、鍋焼きすき焼き風うどんこいつを食べたいと思います。卵を持ってきてあります。おお、ちょっとすき焼きの味にも日本酒合いますよね。あったまりますね。じゃあ卵をちょっと砕いていただきます。いい感じで卵が固まってきました。ごちそうさまでした。うまかった。テントの中に入りました。テントの近くで焚き火ができるというのもなかなかいいですね。外は 3.3 度で、これで中が 5.7 度ということで 2.4 度、これだけで違いますね。いや、いいな。ちょっと寒い。外は 0.8 度ですね。いや寒い。そろそろじゃあ眠りたいと思います。ではおやすみなさい。マイナス 1.3 度。幕の中は 0.4 度。
ただきます。うん。うん。うまっ。ごちそうさまでした。